車いたします。ご注意ください。発車します。ご注意ください。乗車ありがとうございます。このバスはパナソニック東口より笹野口経由立命館大学行きです。次は路地です。一般、小児、矯正、欧風外科の南草津ファミリー歯科は南草津駅西口より徒歩3分。診療中はお子様の託児をいたします。車内事故防止のためバスが完全に停車するまで座席を立たないでください。 This bus is bound for Ritsumeikan University via Panasonic Higashiguchi and Sasagaguchi. Next stop is Noji.
突入者のレイアウトです。ご注意ください。では、パナソニック東口、パナソニック東口です。なお、このバスはパナソニック前から笹野口を経由し、立命館大学へ入ります。ご注意ください。では、パナソニック前、パナソニック前です。次はパナソニック西口、パナソニック西口です。発車します。ご注意ください。では、笠山東、笠山東です。
くださいましてありがとうございました。次は終点、立命館大学、立命館大学です。若草医療ビル2階、薬師川眼科、若草コンタクトは若草中央通りにございます。お降りの際は車内にお忘れ物がございませんようご注意ください。またバスが完全に止まるまで座席を立ったり支えを離したりしないよう車内事故防止にご協力をお願いいたします。 Next is the final stop, Ritsumeikan University. 目指していた税理士集計立命館税理でその性の内容を